振り向かない。今日はですね、ちょっとバンカー、これね、ふかふかなバンカーじゃなくて、砂多め、締まり目っていう砂なんで、私はどう打つかっていうと、すげえフェース開いて、ハンドファーストにしずに、ヘッドファーストになるに構え、このネックをここにドンと入れる。それで砂を爆発させて飛ばすっていう、そういうショットをこういう時は打ちます。じゃあ、やってみます。こういう感じ。